はい、ライフナビゲーターの桑田和子です。今日もまた少しだけライブ配信をしていきます。今日はですね、先ほどまで、構造心理学12ヶ月コースというコースのですね、シェア会をやっておりました。シェア会というか、質問とシェア、自分の今の現状をシェアする会っていうのをやってたんですけれども、構造心理学12ヶ月コースというのはですね、構造心理学コースというのはもともとありまして、3日間朝から夕方までを3日間、だいたい3ヶ月ぐらいかけてやっていくコースなんですけれども、それをこう分割してですね、12ヶ月に分けて1ヶ月に1単元ずつこうやってきています。で、6月にスタートして、今回は5ヶ月目、この10月は5ヶ月目ということでやっていったんですが、で、今月まででですね、個性を、構造心理学っていうのはね、心理学っていろいろありますけれども、こう人間は一般的にこういう時にはこういう心理になりますみたいなね、そういうものだったりとかするのが多かったりとかするんですけれども、構造心理学っていうのは人間の構造によって心理が変わっていきますというものなんですね。個別の人が、どういう資質を持っているのか、どんな強みを持っているのかによっても変わってくるし、どんな世界観を持っているかによっても変わってくるし、前提がどうかによっても変わってくるっていうのを、一つ一つ見ていくんですけれども、その中で、個人の個性を見ていくのに7つの資質っていうのを見るんですね。ちょっとわかるかな、映ってます？ちゃんと映ってるのかな。7つの資質っていうのがあって、価値基準が真ん中にあって、強み、人格特性、人格特性、心の強みに関わるところです。他に、才能、コミュニケーションスタイル、そしてセンスとクオリティっていうことで、全部で7つなんですけれども、これをね、一個一個ちょっと1ヶ月に1つずつとかいう感じでやっていって、1つじゃない、1ヶ月に2つとかもやっていって、今日はちょっとこの前半のまとめ的なところだったんですが、これね、じゃあ強みは、私の強みってこういうのですと、心の強みはこういうのですとか、コミュニケーションスタイルはこういうのですっていうね、こうバラバラに分析していっても、ちょっとわからないんですよね。強みとかはね、成果につながる、例えばビジネスで使える強みはこれですよみたいな、こう単発で出していったものでも使えるんですけど、もっとこうトータルにその人がどういう人なのかとか、どういう人生を作ってきているのかっていうのは、個別に見ていてもなかなかわからないんです。で、こういう強みがあって、こういう心の強みがあって、そうすると価値基準ってこういうものを持ってるんじゃないかとかね、こうトータルでね、あちこち網羅しながら見ていくと、だんだんその構造が見えてくるっていうのがあって、その辺はこうさっと勉強しただけではなかなかちょっと分かりにくいところもあると思いますね。なので、こうやってシェア会したりとかして質問してもらって、その構造を私とか他の講師の方が見ていくっていうことをやっています。でね、このバラバラに見ていても分かりませんよっていうのはね、何でもそうだと思うんです。体とかでもそうですよね。構造心理学ってね、私人の心理の解剖学みたいなものだと思ってるんですけど、体のね、肉体の解剖学ってありますよね。で、骨があって、腱があって、血液とか、リンパとか内臓とか皮膚とかもいろいろ分かれてますよね。で、私は昔カンフーをやっていたので、結構解剖学のその骨と筋肉、腱のところは割と詳しいんですね。で、じゃあここの筋肉がこうだって、ここの筋肉の動かし方がこうだっていうのが分かったとしても、全体の動作にはつながらないんですよね。全体の動作があって、すごいそれはいろんなものが連動していて、例えばこうやって立っているだけでもそうですし、歩くっていうことに関しても全体がバランスを取りながら連動して動いていくので、ここのね、ふくらはぎの筋肉をこのように縮めたらこうなりますみたいなことを一個一個やってたって、もううまく走れないですよね。ですから、全体としてどうなっているのかっていうことを見ていく必要があります。本当、人の体、例えば生きてるってどういうことなんだろうってね、生物学者とか、調べていって、一個一個の細胞を調べたりとか、一個一個のなんかいろんなことを調べても、結局生きてるって何かってわからないんですよね。バラバラにして
この細胞をバラバラにしてまたつなぎ合わせて生きるかっていうと生きないわけですよね。もうそういう感じでね、こう部分だけを見ているとよくわからない。で、部分と全体と両方見ていかないといけなくって、で、部分の足し合わせは全体の方が多くなるんですね。部分の足し合わせは全体を超えないっていうのがあって、じゃあ何がその隙間に入るんだっていう話なんですけれども、そのあたりはまた何か機会があったら話そうかなと思います。はい、では今日は構造心理学コース、12ヶ月コースのまとめをやっていました。前半のまとめをやっていましたということで、興味ある方は、まあ、例えばこのね、価値基準だけ知りたいとか強みだけ知りたいっていう方は、まあ、個別のセミナーとかもやっていますので、まあ、興味あったらぜひリクエストください。はい、それではまた。